つるチャンネル。はい、どうもこんにちは、看護師つるです。おつるる。リサチンです。お願いします。今回もね、あのパチンコ屋店員のリサチンさんに来てもらって、ちょっと動画の協力してもらってるんですけど、今回はあの結構重要なお話で、まあ、企画というかみんなにしてほしい、喉に物が詰まった時に行う応急処置でハイブリック法という方法があるんですけど、それを緊急時でも使えるので一般の方に知ってもらうということで動画にしてみたいと思います。喉に何か詰まらせたことある？アメちゃん。あるんや、うん、どうなったん？飲み込んでみたいな、そのまま。あ、危なかったってことやろ。リサチンさんが喉に物を詰まらして苦しんでる、そこを僕が助けたいと思うので、では早速行ってみよう。え、大丈夫ですか？どうしました？どうした？はい、こういう場合はあの喉に手を押さえながら前かがみになって苦しんでる方を見かけたら、大体喉に異物が詰まった状態です。こういう方を見かけたらすぐにハイムリック法を施行しましょう。ではそのハイムリック法の方法を説明します。大丈夫ですか？ちょっと立ってください。立って。基本的にはもう苦しかったら立ってしまうんですけど、この立った肩の後ろに回る。後ろに回ってもらって、あの、握り拳を作ってもらう。で、この握り拳を相手の溝落ちに押し当てます。で、さらにもう一つの手で、その握り拳を押さえながら、溝落ちを斜め上、自分の方に押します。それがハイムリック法です。そうすることで異物を除去できる方法、応急処置になります。ではいきます。ここですね、ここに当てて引くと、はい、というわけで無事喉に詰まったパチンコ玉を取ることができました。これがハイムリック法という応急処置になりますので、皆さんもこれを覚えて、もし喉に異物が詰まった方見かけたら試行してみてください。まあ、あの無理やりしすぎると臓器破損につながるんで、まあ、資料とかあればよくそれを読んで実行してもらえたらと思います。どうでした？気持ちよかったですか？イエスまた次の動画でお会いしましょう。それまでみんなお大事に。バイバイ。オッケー、いけるいける。俺が映ってないな。もうちょい。